カムスターマヤです。今日はフィリピン語で使える最後のフレーズまたは文を5個紹介いたします。では始めましょう。1番はタグピラです。タグピラというのはいくらですかという意味です。いいですか？いくらですかという文にこれをつけるとタグピラになります。タグピラにこれはいくらですかという意味です。いいですか？それはなって言います。で、あれはとです。なので、あれはいくらですかって言ったいときは、タグピラとになります。で、それはいくらですかって言ったいときは、タグピラなです。ですか？タグピラに、これはいくらですか？タグピラな、それはいくらですか？タグピラと、あれはいくらですかっていう意味です。で、2番、グストコオグ、何々です。自分が欲しいもの。グストコオグ何々です。グストコオグ何々です。ですか？グストというのは欲しい、好きという意味です。で、コは私。で、オグは助詞のオです。ですか？例えば私はアドボが食べたいです。なんでアドボが欲しいです。それはフィリピン語で言うとグストコオグアドボになります。いいですか？グストコオグアドボです。アドボが欲しいです。という意味です。で、3番目のフレーズは買い物の時に使えるフレーズです。マハラウイ、マハラウイ、マハラというのは高いという意味です。で、追いつけると、高いですねっていうニュアンスになります。マハラウイです。で、フィリピンでは値段が高すぎるときは握ってくれるところもあります。なので、握ってもらえますかっていうのをリクエストしたいときにこう言います。ワライハンヨ、ワライハンヨです。ワラというのはないって意味です。で、ハンヨはその握りです。なので、ワライハンヨは握ることは可能でしょうかって意味ですね。で、4番、なあむい、なあむい、なあむい、何々です。意味は、何々はありますかってことです。なあというのはありますって意味ですね。で、もいというのはあなたたちのことです。なあむい、何々です。例えば、これらがありますかって聞きたいときは、なあむいコークになります。なあむいコークです。最後は、パリトンコニ、パリトンコニです。にはもう覚えてますね。これって意味です。で、こは私ですね。パリトンは買いますという意味です。なので、パリトンコニは私はこれを買いますという意味です。いいですか？パリトンコニ、パリトンコニです。で、それを買いますと言いたいときは、にをなに書いたらいいです。パリトンコナ、パリトンコナです。で、あれにしたら、パリトンコト、パリトンコトになります。いいですか？では、1番から5番までレビューします。1番、タグピラ、タグピラ、タグピラ。タグピラというのはいくらですかって意味ですね。で、これいくらですかって言ったときは、タグピラになります。で、それはいくらですかっていうのは、タグピラなです。で、最後、あれはいくらですかっていうのは、タグピラとです。タグピラとです。で、2番、グストコオグ何々です。欲しいもの。例えば、私は牛乳が欲しいですと言いたいときは、グストコオグガタスになります。いいですか？で、3番、高いですね。握ることは可能でしょうかって言いたいときは、マハラウイ、マハラウイ、ワライハンヨ、ワライハンヨです。で、4番、ナアムイ、何々、ナアムイ、何々。意味は、何々はありますかって意味です。いいですか？例えば、シャンプーはありますかって言いたいときは、ナアムイシャンプーになります。いいですか？ナアムイシャンプー。で、最後、あるものを買いたいときに使えるフレーズですね。パリトンコニ、パリトンコニ、パリトンコニです。パリトンというのは買います。コは私、にはこれ。なので、パリトンコニはこれを買いますという意味です。パリトンコニです。で、それにしたら、パリトンコナ、パリトンコナ
で、あれにしたら、パリトンこと、パリトンこと。いかがですか？覚えられそうですか？今日習ったビサイ語は、セブとか、ダボーといったビサイ語をしゃべる地域で使ってみてください。もちろん、マニラはタガログ語なので、今習ったビサイ語は通じないです。はい、ではまた次のレッスンでお会いしましょう。Maraming salamat po. Bye-bye.